はい、皆さんお集まりいただきありがとうございます。本日はオクトパストラベラー開発における懐かしさと新しさの融合と題しまして、昨年7月に発売されたオクトパストラベラーというゲームの開発についてお話をさせていただければと思います。我々にとってとりわけ RPG というジャンルを特別なものにし続けたいという熱い思いを胸に、どのようにアートを具現化し、どのようにゲームデザインを思考していったのか、このあたりの話ができればと思っております。まず簡単に本日登壇している3人のメンバーを紹介させてください。スクウェアエニックスから私、プロデューサーの高橋です。私の方から簡単に概要を説明させていただいた後、開発チームのアクアイアさんよりリードアーティストの飯塚さん、そしてディレクターの宮内さんの順番でお話をさせていただく予定です。本日はどうぞよろしくお願いいたします。それではまず知らない方もいらっしゃるかなと思いますので、オクトパストラベラーの紹介映像を一つご覧いただこうと思います。Eight brave souls. Cleric, scholar, merchant, warrior, dancer, apothecary, thief, hunter. Step into their shoes and explore the realm of Orstera as you see fit. Whose path will you tread? Octopath Traveler. はい、オクトパストラベラーは昨年2018年7月13日に発売された任天堂スイッチの完全新作 RPG です。先日全世界における出荷ダウンロード数の合計が150万本を突破したとアナウンスさせていただきました。どちらかと言いますと、オクトパストラベラーというゲームは日本のファンの方に向けて作った意味合いが多かったんですけれども、想像していた以上に海外の皆さんにも遊んでいただけて、我々も大変驚きましたし、とても嬉しく思っております。ご覧いただいた通り、本作はドット絵コマンドバトルといった慣れ親しんだゲームを再現しながらも、懐かしさを再現しながらも、その中でアンリアルエンジンを用いたグラフィックをはじめとする今の時代に合った新しさにもチャレンジしたタイトルでした。そんなオクトパストラベラーですが、旅の始まりはかれこれ数年前、弊社スクウェアエニックスがアクアイアさんと出会った頃まで遡ります。開発当初から2つのコンセプトがありました。一つは進化したドット絵表現を実現しよう。そして2つ目はそのグラフィックにどういう RPG、つまりはゲーム体験を組み合わせるのかという点です。しかしその頃は開発初期も初期、ゲーム体験として何を載せるのかは全くの不明瞭な状態でした。なのでコンセプトが明確だった進化したドット絵表現、つまりグラフィックスから制作を始めようという流れになりました。ではここからそのコンセプトを実現したリードアーティストの飯塚さんより本作のグラフィックについて説明させていただこうと思います。はい、ただいま紹介していただきました株式会社アクアイアリードアーティストの飯塚美香です。印刷ウェブ業界を経て2005年にアクアイアに入社しました。今作オクトパストラベラーではリードアーティストとして各種アセットの制作からテクニカルな部分まで幅広く対応させていただいています。私には2人の娘がおりますが、2人とも任天堂スイッチ大好きです。大変緊張しておりますが、どうぞよろしくお願いいたします。ドット絵 RPG を現代的解釈する。これはコンセプトの進化したドット絵表現を目指すにあたり、クライアントのスクエアエニックス様からいただいた命題です。私からはこれをいかに実現したかについてお話ししていこうと思います。まずこのいただいた命題を私たちがどのように考えたのかご説明します。私たちはドット絵 RPG というのを
スーパーファミコン後期の表現と考え、このような表現を、現代的というのをフォトリアルな現世代機の表現と考え、このような表現を融合していこうと考えていきました。この考えのもと、はじめにコンセプトムービーを作成するところから始めました。作成当時はエンジン未定の状態だったので、アンリアルエンジンではなくマヤを使用してムービーを作成しています。テーマはダンジョン、炭鉱をモチーフとしています。では実際にムービーを見てみましょう。この時からすでにドット絵のキャラクターが動的光源を持っています。キャラクターの動きに合わせてリアルタイムにライティング、シャドーウィングがキャラクター周辺に反映されて、壁のテクスチャドット一粒一粒の表情が動的に変化しているのがわかるかと思います。この段階からドット絵にノーマルやスペキュラを使ったリッチなマテリアルを適用させよう。影が動的に変化していくリッチなライティングをしよう。チルトシフトレンズのような DOF、レンズ効果のポストプロセスを使ってミニチュアっぽい見せ方をしよう。という大まかな方針は決まっていました。次に、制作ツールを UE4 に移し、ウォークスルーできるデモを作成しました。テーマはタウン、山間の小さな村をモチーフとしています。このデモのスクリーンショットがこちらです。UE4 による開発が初めてというのもあり、拙い部分もあるのですが、ほぼ製品版に近い絵となっています。このビジュアルに至る前にマヤでの試作を繰り返していたのですが、私たちは致命的な失敗になかなか気づけずにいました。その時の画面を見てみましょう。こちらです。この段階の致命的な失敗は何だと思いますか？比べてみましょう。いかがでしょうか？正解はスケール感が違うんです。当時のスケール感に合うように私たちは2つの調整をしました。1つ目はカメラの画角です。左は通常の 3D ゲームと同等の画角なのですが、全くパースのない 2D ゲームの感覚と比べると画角が広く感じますね。なので本作ではより 2D ゲームの印象に近づけるため、画角を狭くパースが緩やかになるように調整をしています。2つ目は配置物の密度です。当時は 2D なので、床は正面から見たように描かれ、建物は正面から見たように描かれており、3D として考えると全く正しくありません。当時の配置をそのまま 3D で再現しただけでは、平坦なレベルデザインとなってしまい、画面の密度を下げる印象となってしまいました。そのため、レベルデザインをひな壇上に後ろを高くしていくことで、当時の配置に近い印象になるように調整をしていきました。また、合わせて家のサイズを当時の FF6 のような小さな家に調整をしています。こちらの方が多くの人が懐かしさを感じるサイズなのではないでしょうか。しかしこの家、ちょっと狭いですね。家具を置いたら人が入れなくなってしまいそうです。この狭い家問題を解決するために、本作ではユニークな室内システムを開発しました。動画で見てみましょう。こちらは主人公の一人、サイラスの始まりの町、アトラスダムです。
室内のスケールに注意してご覧ください。お分かりいただけたでしょうか。実は室内スケールは2分の1となっているんです。動画をご覧の通り、室内と室外はシームレスに切り替えをしています。ドア部分に配置されているトリガーを踏むと、キャラクターが2分の1サイズになると同時に、カメラがぐっとキャラクターに寄るんです。結果、画面上のキャラクターサイズは変わらないので、スケールの違いに気づきづらいという仕組みです。それ以外でも、このトリガーではライトの切り替え、家の前に表示されているオブジェクトの表示の切り替え、そのようなこともしています。狭い家の解決策として生まれた表現ですが、なかなかユニークな表現になったと思います。さて、ダンジョンとタウンのコンセプトが定まってきたところで、プロト版へのリソース量産が始まりました。本作には当時のドット ARPG のように多くのマップが必要となりました。そのため効率的にレベルデザインを作成することが大変重要となりました。まずは当時のマス目の地形が作成できるマップエディターを自社で開発しました。このマップエディターでは1マス 100×100 センチの単位でブロックを編集することができます。斜め面の作成や立体交差も作成が可能で、マテリアルブレンドを使った道の作成も可能です。このツールを使うことによって、多くのマップの基礎をレベルデザイナーが作成することができるようになりました。実際の作業動画がありますので、こちらをご覧ください。先ほど紹介した通り、このマップエディターでは1マス単位での地形の編集ができます。削除をしたり、追加をしたり、今立体交差を作っているところですね。そしてこの階段状になっている手前の地形に斜め面を設定することもできます。そして道の編集機能がついておりまして、このマウスのカーソルでペイントすることにより、道の見た目を作成することが可能です。このように多機能なエディターですが、デメリットもあります。基本的に1マス単位の編集なので、地形がブロック的な直線の多い見た目になりがちです。また、すべてをマップエディターで作成すると、データ的にも重く、広い面積を編集しないといけなくなるので、コストがかかってしまいます。そのため、本作では基本の道となるところをマップエディターで作成した後、あらかじめマップエディター素材で作成したモジュラーセットを配置するというフローで地形を作成していきました。こちら、先ほどの動画で作成したマップエディターの地形にモジュラーセットを配置したものです。マップエディターのみで作成するより有機的でデータ的にも軽く、コストを抑えた地形の作成が可能となりました。マップエディター以外にも UE4 の機能であるランドスケープも使用しています。サンランド地方の砂漠、フロストランド地方の雪の地形、ランドスケープを使用しています。こちらは本編にも登場する町、クリアブルックですが、こちらに流れている川はランドスケープスプラインを使って作成しています。レベルデザインに沿った川を大量に作成しなければならなかったので、このランドスケープスプラインの川はリバーランド地方のみならず、ダンジョン内にも多く使用されています。2D、3D の融合を目指した本作では、ライティングもユニークです。そもそも当時のライティングはすべて左上の光源から照らされたものとしてテクスチャーに書き込まれていました。それをそのまま使うと 3D による陰影の光源方向が違ってしまうため、 3D ではご法度の二重ライティング
という方法になってしまいます。本来であればテクスチャからライティングの陰影をすべて取り、素材の色だけとするアルベドテクスチャにし、ライティングで陰影をつけるのが 3D としての常套手段なのですが、ドットの陰影を 3D で再現するのはとても難しく、テクスチャは当時の手法を踏襲し、ドットに書き込まれた光源方向に反しない範囲での 3D ライティングをしていく方針としました。つまりはリアルな光源であることよりもドット絵のテイストを重視したのです。本作ではあらゆる場所でこの光源ルールが適用されています。タウン、フィールドなどのエリアの変化、時間帯の変化、バトル、室内など雰囲気は全く違いますが、光源ルールは同じです。本作の特徴的なライティング表現として、ダンジョンでのランタン表現があります。本来であれば、キャラクターの進行方向にライトが当たるべきなのですが、キャラクターの進行方向と光源方向はリンクしておらず、常にキャラクター前面からのスポットライトとなっています。動画で見てみましょう。この動画は遺跡ダンジョンでの様子です。これ以外にも洞窟や森、屋敷などのダンジョンは暗い雰囲気で統一されており、キャラクターは常にランタン光源を持っています。この光源はキャラクターの影を印象的に壁に落とし、本作でのユニークな表現となりました。モデリングでも本作ならではの工夫があります。モデリングは古く見えないことに特にこだわりました。技術的には懐かしいという理由で、開発初期はローポリゴンでのモデリングをしてみたのですが、このモデル、とても古く感じませんか？このローポリゴンのモデルはライティングとの相性も悪く、ライティングされることでローポリゴンの陰影が古さを助長させてしまいました。なので本作のモデリングはポリゴンが少なそうに見えて、意外とハイポリゴンでの作成となっています。テクスチャフィルタリングもなしの方がドットは際立つのですが、3D なので円形のちらつきを軽減する目的もあり、フィルタリングもかける方針として作成をしています。また本作では 2D と 3D のつなぎとして 2.5D で作っているものがあります。斜めから見てみましょう。この画像だと口の開いた麻袋、樽がそれに当たります。モデルの裏側がなく、ドット絵をレリーフのように半立体にしているのがわかるかと思います。キャラクターと同じサイズのものはボクセルのような 3D にしてしまうと、キャラクターとの表現の乖離が激しく、表現として向かないと感じました。しかし 2D だとライティング反映が貧弱となってしまうので、ドット絵の良さを生かしつつライティング反映もさせたいというニーズで生まれた表現です。この手法は特に有機的な自然物に採用しました。特に木のような広い面がありながら立体にするとドット絵のテイストが失われてしまうものにとってこの手法は最適でした。このように多くの独特な工夫により絵作りをしてきた本作はプロト版が完成します。このプロト版の冒頭のゲームプレイ画面があるので見てみましょう。プロト版ではブルーポートという町から物語が始まります。本作をプレイされた方は気づいたかもしれませんが、この町はリプルタイドという町の原型となっています。さてイベントが始まっていますが、パッと見気になるのは海。シェーダーではなくドットのパターンアニメーションで表現されています。またイベント中は製品版よりもカメラがキャラクターに寄っていることもあり、
ドットの印象がより強いのではないでしょうか。こちらのイベントでは本編でもおなじみのミックとマックも登場します。本当はここからレオンも登場するのですが、動画は残念ながらここまで。場面は変わって、こちらは UE4 で初めて作ったウォークスルーデモの延長線上にあたる村です。アセット単体のクオリティアップやオブジェクトが追加され、よりゲームらしい村となっています。皆さん、このプロト版をどう感じたでしょうか。本作をプレイされたことのある方なら、少し物足りなく感じたのではないでしょうか。実際、多くの人にこのプロト版を遊んでいただいたのですが、プロト版での我々のドット絵 RPG の現代的解釈は、旧世代的な古さとして多くの人に捉えられたのです。我々が目指したのは、旧世代のドット絵 RPG ではなく、現代的解釈されたドット絵 RPG です。旧世代に見えないように、より近代の技術を UE4 を使って取り入れようと考えました。中でも重要視したのは、マテリアル、ポストプロセスの2つです。この2つについて、UE4 で実際どのような機能を使ったのか、これから説明していきたいと思います。まず本作でのマテリアル機能を紹介します。本作の 3D アセットのマテリアルはほぼ一つのマスターマテリアルで作成されています。基本構成は全機能が載ったマスターマテリアル、機能別にスイッチを切り替えたコマテリアル、パラメーターやテクスチャを設定した実際にアサインする孫マテリアルの構成です。基本はすべてアーティストが作成し、プログラムと連携するところはパラメーターをプログラムに渡すなど、アート主導のフローとなっていました。今回はこのマスターマテリアル内にあるスイッチングできる各種機能をいくつかピックアップしてお話をしていきます。まず、ワールド UV の機能です。ドットのテクスチャは解像度の低さからピクセルの四角が大きく、回転するとピクセルが斜めになっていることが分かりやすく、特に地面は顕著でした。そのため、上からプロジェクションで貼り付けたような回転してもテクスチャの向きが変わらない仕組みを作成しました。動画で見てみましょう。オブジェクトを移動したり回転をしても、草の部分の UV が常に一定で、アクターの移動や回転の情報の影響を受けていたいのがわかると思います。こちらはドットが斜めにならないようにという目的もありましたが、パーツのつなぎ目を目立たなくすることにも大変役に立ちました。次にアルファ処理の機能です。キャラクターより手前にあるオブジェクトに対して、スクリーンポジションでの円形のアルファがかかるようになっています。本作ではマップチェンジ手前でカメラがロックされる仕様なので、マップチェンジ付近でずれないように UV オフセットできるようなパラメータを準備し、プログラムにコントロールしてもらっています。動画で見てみましょう。画面中央のキャラクター前にある木に対して円形のアルファがかかっています。マップ左にはマップチェンジ用のトリガーがあり、それを踏むと UV のオフセット値が入ります。これによりキャラクターが画面中央からいなくなってもアルファの部分がずれないという仕組みです。次にベクター機能です。オブジェクトの上面 Z プラス方向に対して任意のマテリアルを適用することができます。ピクセルでの判定ができるピクセルノーマル WS を使用しているので、ノーマルマップのドットの凹凸に対応した表現ができました。動画で見てみましょう。
このようにアクターに対して雪や砂、苔などが積もったような見た目にできます。回転しても常に同じ方向に対して適応することができるので、バリエーションを増やしたりするのにも役に立ちました。次に揺れ物の機能です。木々や草の揺れはワールドポジションオフセットによるバーテックスの変形で作成されています。あらかじめポリゴンの頂点カラーで色をつけた部分にのみ揺れが適用されるようになっています。右の画像では物干しに吊るされた洗濯物の頂点カラー赤い部分に対して前後の揺れが適用されるようになっています。同じ揺れ物ですが、このマップの要所要所に道しるべとして置かれた旗、こちらですね。キャラクターと同じくパターンアニメーションで作成されています。本来であれば揺れ物もすべて同様のパターンアニメーションとして作成したいところなのですが、大変コストがかかってしまうので、パターンアニメーションにするものとシェーダーでやるものとは分けて考えています。本作では風の弱い地域や強い地域があるので、シェーダーでやっているものに関してはそちらに柔軟に対応することができ、有用だったと思っています。次にグラデーションの機能です。当時のドット絵は 16×16 ピクセルのパターンテクスチャーを使ったものが多く、本作でもそれを踏襲しているのですが、パターンテクスチャーを使った面が広いと単調になりがちという問題点があります。そのため、オブジェクトにグラデーションを足す機能を作成しました。右の絵では分かりやすいように下から上へ、ピンクから緑へのグラデーションが入っています。このグラデーションはアクターポジションを使い、アクター単位で適用させることができます。次にエミッシブと明滅機能です。窓の明かりやろうそくなどライトを配置していないものに対してマスクテクスチャで指定した部分にエミッシブがかけられるようになっています。このエミッシブは強さを変えたり、任意の長さで明滅をさせることができます。次に本作のビジュアル最大のキーとなっているポストプロセスを紹介していきます。本作のポストプロセスはすべて UE4 のポストプロセスボリュームにあるものを使用しています。一部ゲーム内のオプションでパラメータを変えられるようにしている項目もあります。また全マップ統一ではなく、マップによって値の調整が入っているものもあります。まずカラーグレーディングです。こちらでは画面全体の色調の調整を行っています。左はカラーグレーディングなし、右はカラーグレーディングありになります。ガンマ補正を強めにかけており、ダンジョンなど暗めのマップでは暗い部分に少し色を足したりすると黒くなりすぎない絵作りを心がけました。次にブルームです。窓の明かりや照明オブジェクトなどにはあらかじめ高いエミッシブ値をマテリアルで設定しており、ブルームが出るように調整しています。こちらの画像だと窓の明かりや外光の当たった花などがブルームで発光をしています。マップによっては怪しさを出すために色位置を低く設定してブルームを多めにするなどの調整を行っていました。次に DOF です。UE4 にいくつか標準で搭載されている DOF の中から本作ではボケを採用しています。負荷は高かったのですが、DirectX 11世代でないと表現できない五角形の玉ボケを出したかったので、こちらを使っています。プロファイルの際もここは妥協せず負荷を固定枠で取って別の部分をリダクションしていくと大切にしていた部分です。次にレンズフレアです。カメラ固定のゲームでレンズフレアの表現は難しく、安易にオンにしてしまうと
どこかしこでレンズフレアが発生する上、常駐してしまい、画面がうるさくなってしまいます。これを解消するために、レンズフレアの発生輝度識位置を高くし、水面のきらめきや夕日の太陽の位置など、狙った箇所をライトやマテリアルを使って高輝度にすることで対応をしていきました。次にアンビエントキューブマップです。本作ではスカイライトを使っていないので、画面の暗い部分に対してのアンビエントとして使用をしています。この画像では家の側面の影の部分、少し明るくなっているのがわかるかと思います。次にビネット効果です。これはカメラレンズの周辺原稿を再現したもので、ゲーム内のオプションで調整できるようになっています。画像の左がデフォルト値、右が少なめのオプションとなっています。右の方が端までパリッと明るく見えているのがわかるかと思います。このオプションではビネットの調整と同時に DOF のフォーカルリージョンの調整もしており、ボケのかかる範囲がより遠くになっているので、クリアな印象になっているかなと思っています。以上が本作で通常マップに使っているポストプロセスすべてになります。こちらがマテリアルのベースカラーのみの画像。こちらがポストプロセスをかけた画像です。冒頭でも言ったように、本作では UE4 のデフォルトのポストプロセスボリュームの機能のみを使っていますが、本作の印象的なビジュアルを作る大きなキーとなっているのがわかるかと思います。本作のリッチなポストプロセスをふんだんに使って演出したのはバトル画面です。実際に動画を見てみましょう。カメラは少し斜めになっていて、ゆらゆらと動いています。ブーストをすると屋外ライトがオフになり、キャラクター足元のライトがオンになります。このライトはカラーやインテンシティ、アテニションラディウスに対してアニメーションが入っています。アビリティ演出時にはカメラと連動して DOF が調整され、さらにブレイク時にはクロマティックアベレーションが入り、スローモーションやスイッチの HD 振動も入っているので、かなり気持ちの良い演出になっているかと思います。本作ではバトル画面を見ている時間が長いので、飽きが来づらい面白い絵作りにポストプロセスは大きく貢献しました。いかがだったでしょうか。旧世代的な古さとして捉えられたこのプロト版の画面は、UE4 により多くのポストプロセスやマテリアルなどで近代の技術を取り込み、旧世代のドット絵ゲームでもない、フォトリアルでもない、懐かしいようで新しいゲームグラフィックスを作り出したのです。このようにしてオクトパストラベラーのグラフィックスは、ドット絵 RPG を現代的に解釈するという命題に対して、HD2D というグラフィックスを完成させたのです。では、この進化したドット絵表現にどのような RPG を作っていったのか、ここからは宮内からお話をさせていただきます。はい、株式会社アクワイアのディレクター宮内圭介と申します。アクワイアではサムライド3、勇者のくせに生意気だ3でプランナーを担当して、スマートフォン向けタイトルロードトゥドラゴンではディレクターをしていました。オクトパストラベラーではディレクターとして開発を統括しています。ここからは私がオクトパストラベラーのゲームデザインに関してお話しさせていただこうかと思います。はい、さて飯塚のリードアートのもと、進化したドット絵表現が完成しました。では RPG 部分、ゲーム体験の部分はどのように組み上げていったのか、それに関しては一つの明確な目標がありました。それが新規タイトルならではの新しさです。個人的にこれはもちろんどんなタイトルにでも
必要な課題であると思っていますし、スクエア・エニックスさんからも求められていた要素でした。この新しさを作るために私は3つのプロセスをたどります。オクトパストラベラーに新しさを加える3つのプロセスは、新しさを作る方針を定め、新しさを作る手法を用いて、そして最後に懐かしさとのバランスを取るということでした。ではまずはじめに新しさを作る方針についてご説明します。で、新しさって何回も言ってるんですけど、新しさと一言で言っても、人によってもちろん多種多様なものがイメージされると思います。ではオクトパストラベラーに求められる新しさとは何だったのか。それは他のオリジナルタイトルとは少し違いました。改めて先ほど飯塚から説明があったグラフィックをご覧ください。懐かしさを表現した背景やダンジョンの数々、プレイヤーキャラクターや NPC など画面に点在するドット絵、あるいはバトルで言えばコマンドボックスが表示されたシンプルなバトル画面が見て取れます。そしてこのグラフィックたちからはですね、このグラフィックを見て皆さんは大体こんなゲームを想像するんじゃないかなと思います。王道のストーリーが展開されるんじゃないかなとか、街の人に話しかければ、何かしらここは何々の村ですよみたいな会話ができるんだろうなとか、あるいはターン制のバトルで経験値を貯めてレベルアップをするんだろうななどです。例えばこの画面を見てですね、車が運転できるゲームなんだろうとか、あとはクラフト要素があるだろうとか、そういうのはあまり想像しないんじゃないかなと思います。グラフィックからはそういった要素はあまり想像する人はいないからと。つまりですね、大多数の皆さん、この画像を見た中の皆さんの頭の中には、懐かしき王道 RPG というゲームのイメージがすでにゲームシステムを説明する前に出来上がっているというわけです。ではその出来上がっているイメージに組み合わせる新しさというのは一体何なのかというと、例えばもう皆さんの頭の中にはこういうふうにいろんなシステムがもう想像されているわけですね。つまり求められる、期待されている要素が分かりやすい分、そこからですね、大きく外れた新しい要素っていうのはともすれば打足になり得る可能性が高いと私たちは考えました。なので想像しづらい、あるいは懐かしさに対して唐突に思えてしまう新要素を盛り込むのではなくてですね、すでに想像されている懐かしさのその先っていうものを作ることをオクトパスにおける新しさと定義してアイデアを出すことにしていきました。先ほどの各要素でいうとこんな形です。王道のストーリー展開がオクトパストラベラーではこんなふうに、街の人とのやり取りがオクトパストラベラーではこんなふうにといった形でイメージできるもの、つまり懐かしさの先がオクトパスでは体験できますと、その視点において実装される要素を本作では新しさと定義づけて方針としました。こうして方針はですね、懐かしさの先を作るという形に固まりました。ではその懐かしさの先っていうのを作る際に、オクトパスの新しさなんですけど、これを作る際にちょっと弊社アクワイアで少し変わった手法を用いておりましたので、それを紹介させていただきます。ただその前にその先って、さっきから何回も言ってるんですけど、どういうものなのかという認識もスクエア・エニックスさんやチームとすり合わせておく必要があります。でそのすり合わせる過程でですね、出てきた極端な例をちょっと紹介しようかなと思います。例えば、なんか150時間ぐらい遊べるストーリーはどうでしょうかとか、いや NPC の数は全部で3000人ぐらい用意しようとか、でバトルはまずアルファっていう要素があって、ベータっていう要素がそれに作用してきて、さらにガンマっていう要素がとか、うんたらなんたらかんたらっていう、あとはオーソドックスな成長システムはいいんですけど、それとは別に流行りのスキルツリーを入れてみましょうとかで、いろいろアイディアがゲームデザイナーから出てきたんですけど、自分はディレクターとしてこれらのものにノーを突きつけました。ダメ、違う、
もう言ってて分かると思うんですけど、肥大化した複雑化した一要素っていうのは懐かしき王道 RPG というせっかくのコンセプトですよね、中からぶち破ってしまう可能性があります。そうなるとその要素だけが悪目立ちするんじゃなくて、せっかくさっきの画像で懐かしい王道 RPG 楽しめるんだろうなってイメージしてくれたユーザーの皆さんのイメージを破壊してしまう可能性があります。例えばそうですね、ドラゴンクエストはストーリーとかバトルのバランスがとてもいいゲームだと思っています。そんな中でもし仮にですけど、そういうゲームは出ないんですけど、最新作とかで戦闘システムだけに重きを置いたドラゴンクエストみたいのが出てきてしまったら、たとえそれが面白かったとしてもドラゴンクエストを期待しているユーザーの皆さんには届かないものに、ドラゴンクエストの良さを殺してしまうと言えると思います。話し合いを進めていく中で、私たちは懐かしさと思ってもらうその限度値も存在するんだろうなということに気づきました。なので要素はあくまでプラスアルファぐらいが望ましいかなと。ただプラスアルファってまた言葉で言ってるけど、具体的にどういうバランスのものなのっていうのがチームメンバーから自分の方に質問として上がってきます。でここからが少し変わっている手法なんですが、このどれぐらいプラスアルファっていうのはどれぐらいのものなのかという周囲の問いに対して私がアンサーとして設定したルールがこちら、ポストイットルールです。これ何かと言いますと、ゲームクリエイターっていうのは私も含めて非常に頭のいい人たちが揃っていると思っているんですけど、デジタルなノートだと要素説明がどんどん肥大化複雑化していってしまって、細かいシステムとかもすごい説明を受けることがあったんですね。なので自分はもう8センチ ×8 センチ、このポストイットのサイズにかけるアイデア以外は複雑すぎて僕が理解できないんでダメですというふうにルールを設定しました。つまりここの枠に収まっているものがプラスアルファというルールですね。これで何をしたかというと、求められるアイデアの大きさをですね、視覚的に具現化したという形です。で実際使っていたポストイット、実際ポストイットじゃないんですけど、こちらです。弊社アクワイアの15周年記念で配られた粗品、メモ帳ですね。手元にあってよくこれを使っていたので、これに書いて自分に出してきてっていう形でルールを運用していきました。なので大体このルールもし使いたい人いたら、これぐらいの紙だったら何でも代用できると思います。ではこのポストイットルールでどういった要素が生まれていったか、それをご紹介させていただきたいと思います。まずポストイット1、ストーリーを好きな順番でプレイできる。普通の王道 RPG であれば主人公の物語が始まってイベントがあってといった形で一本道のストーリーを体験していくことになるんですが、このポストイットによってですね、オクトパスのストーリープレイはこのようになりました。8人の主人公の中から、まず1人選択することができる。そしてまたいつでも開始中断することができる。従来であれば流れに沿う一本道のストーリーっていうものをですね、分解してそのボリュームはさほど変わることがないんですけど、新たなストーリー展開をストーリー体験を実現しています。好きな順番でプレイすることによってナラティブ的な体験ができるっていうのをコンセプトにしていますね。でポストイット2、ポストイットルールっていうのは別の言い方をすれば枠を決めた状態でのブレインストーミングみたいなものだと思います。ですので普通のブレインストーミングと同じでテーマを絞って進めていくことが重要なんですが、中でも NPC に対するアプローチっていうものはアイデアの宝庫でした。でそんな中で光ったオクトパスで採用されたのはこのポストイットですね。誰とでもバトルができる。誰でもパーティーに入れて連れ回すことができる。普通は誰とでも会話できるっていうものはどの RPG でも大体実装されているものだと思うんですけど、この誰とでもという部分を残しつつオクトパストラベラーでは8種類のフィールドコマンドを実装するに至りました。キーワードは誰とでも誰でも、これ以外にも誰にでも触ることができるとか
誰でも担ぐことができるっていうアイデアもあったんですけど、触るとか担ぐっていうのはあまり RPG では見たことがない要素だったので、そうじゃなくてバトルができるとか、パーティーに入れることができるとか、普通の RPG で説明ができるいわゆるお約束で説明できる要素が最適解だと判断して自分たちは実装していきました。さらにポストイットルールではですね、バトルでもアイデアが出ています。バトルはいかに端的に戦略の拡張がイメージできるか、かつそれがいかに簡単にできるかっていうところが焦点となってアイデア出しがなされましたので、ワンボタンで何をというインタラクティブなキーワードは早めに決まって、そこからワンボタンで何をするんだろうという方向でポストイットが増えていったのを覚えています。例えばワンボタンで敵の情報が明示されるとか、ワンボタンで召喚獣の一撃がとかですね。ただそんな中でもより能動的に戦略的イメージができるこのポストイットですね、ワンボタンでコマンドが変化するっていうものを私は採用しました。こういう形でブーストシステムで、どのポストイットでもですね、一文で面白さが説明できるもの、あるいはその先が想像できるものっていうことが重要です。チームに対して説明しやすい、あるいはスクエアエニックスさんと話をする中でこういうことなんですっていうのが説明しやすいっていうのが重要なんですけど、同時にですね、自分に対する自戒の念でもあります。アイデアを一文で振り返れるかっていうのはやっぱり極めて重要で、これができればシンプルで伝わりやすいアイデアと言えるのではないでしょうか。このようにですね、他の要素に関しても、例えば成長要素では、好きな順番でアビリティを獲得できるなどといった形でポストイットで新しさのアイデアが見出されていきました。ただ、こうやって出していったアイデアをですね、ただ実装していくだけでは問題が発生しました。それが懐かしさとのバランスでした。開発も中期に差し掛かる頃ですね、私たちはプロト版を作成しました。このプロト版には製品版と同じくすでにバトルでのブーストシステムやフィールドコマンドが実装されていたんですが、残念ながらですね、あんまり結構面白くない出来になってしまいました。ただそれぞれの要素がつまらなかったわけではなかったという形です。プレイレポートを分析するとこんなことが分かりました。新しい部分に気づかずほとんど触れなかったプレイヤー、最初に新しい部分、つまりフィールドコマンドをやり尽くしてしまい、後半はそれに飽きてしまったプレイヤー、新しさに全く興味を持てなかったプレイヤー、こういったプレイヤーがプレイレポートからいるんだということが分かりました。でこれを見た私たちはですね、懐かしさと新しさを体験するタイミングと比率が悪かったということに気づきました。では当初私たちが意図していた懐かしさと新しさを体験するバランスとは果たしてどんなものだったのか。その理想がもう端的に言うとこちらですね。懐かしさを体験できる RPG としてプレイしつつ、要所要所で新しさにちょこちょこっと触れることができる。そしてその新しさっていうものを最後まで飽きずに楽しむことができる RPG という形です。比率で言えば7対3ぐらいなんですが、これはあらかじめ明確な指標として自分が7対3っていうものを定めていたわけではなくて、制作を進めていくうち7対3ぐらいに収まったという形です。重要なのは新しいシステムだからといって無理に遊ばせないようにすることです。先ほどもお話ししたように、プレイヤーが体験したいのは懐かしさに対するプラスアルファであって、そのプラスアルファだけをやりたくてゲームを買うわけじゃないからですね。ちなみに僕の大好きなゲームでゼルダの伝説ブレス・オブ・ザ・ワイルドっていうゲームがあるのは皆さん多分ご存知だと思うんですけど、ゲームとてもユニークなシステムとして壁を登ることができるっていうのが今回実装されています。ただもし壁を登るシステムがですね、ゲームを始めて
30分間ぐらいずっとそれだけやらされたら多分みんな飽きちゃうと思うんですね。でもう壁なんて登りたくないっていうふうになってしまう。あのゲームやれば分かると思うんですけど、すごくその壁を登っていかなきゃいけないところと別に壁を登らなくてもいいところっていうのがすごいいいバランスで配分されているっていうのが分かります。なのでオクトパスでも同じようにそのバランスを大切にしようということを改めて定めました。オクトパスでの具体的な7:3のバランスなんですが、例えばオクトパストラベラーでは街中のどの NPC ともバトルができる試合とけしかけるというコマンドがあります。ただやっぱりゲームを始めて誰彼構わずバトルを続けていると飽きが来てしまうので、まず誰を倒せばいいのか、つまり得なのかというのを分かりやすく明示しました。一例として例えば家の前にドアを塞ぐ形で町人を配置しました。しかも強いやつですね。でこれを倒すとドアを開けてもう空き巣のように中に、空き巣ではないんですけど家の中に入って隠された宝箱からアイテムを獲得できます。こうしてフィールドコマンドを体験してもらいたい部分っていうのを作っていきました。別の例としては盗むと買い取るっていうものもあります。街中の NPC の誰からでもアイテムを盗むことができるんですけども、その盗める確率をですね 1% っていう形でかなり低く設定しておくんですね。そうするとプレイヤーの思考としては、あれ買い取るだとどれぐらいでのお金なんだろうという形になって、結果的に盗むではなくて買い取るを試してみようという気持ちになります。こういう形でフィールドコマンド、別のフィールドコマンドに誘導するために別のフィールドコマンドを使うという手法もありました。こんなふうにですね、フィールドコマンドはこのようにしてプレイヤーが使ってみたいと思えるタイミングをいくつも用意していくことで、プレイヤーがバランスよく体験していくシチュエーションが増えていきました。で次にバトルですね。オクトパストラベラーのバトルではブーストっていう要素によってプレイヤーが実行できるコマンドアクションを飛躍的に強化することが可能です。しかしプロト版ではいつブーストしていいのかっていうのが特に明示されておらず、プレイヤーごとに疑問を持ったままこのゲージがたまったら使うなんだか強くなるコマンドみたいなだけの機能になってしまっていました。そこで私たちは敵の弱点をついてブレイク、いわゆる気絶させるというシステムですねというものを用意して、このプロト版ではブーストをするタイミングがよく分からなかったんですけど、ブレイク、つまり相手が気絶した瞬間にブーストを使えばいいんだという形にしてあげることによって、チャンス、ブーストするべきタイミングっていうのを導いてあげていきました。このようにですね、私たちは用意された新しさを感じるゲームシステムっていうものをプレイヤーが能動的に試したくなるタイミングっていうものをいくつも用意していきました。逆に言えばもうそれ以外では一切やらなくてもいいぐらいですといったぐらいのバランス取りですね。結果的にそれが7対3程度の比率になったという形です。でまとめ、方針、懐かしさの先を作る、で手法、ポストイットルールで調整、7対3、以上3つのプロセスによって私たちは懐かしさと新しさを融合し、オクトパストラベラーというタイトルを構築しました。ただ自分にできたここまでのものにプラスして、さらに完成するには一つ欠かせない要素があるというのを開発中私たちは気づきました。考え方によってはこれこそがオクトパストラベラーのディレクションにおける秘訣かもしれません。まずオクトパストラベラーを構成する要素はですね、先ほどから説明してきた通り、グラフィックから感じられるこの懐かしさ、そしてそこに追加されるそれをベースとした新しさ。でも一つこの懐かしさを形作るユーザーそれぞれの思い出こそが実は重要な最後のワンピースになっているんじゃないかなというふうに考えました。こういうふうに言葉にして講演で話したりすると、講演の感動的な締めの一言みたいなふうに受け取られるかもしれませんが、そうではなくてですね、例えばドラゴンクエストや FF をやった人だからこそ懐かしさっていうものはやっぱり認識できるんじゃないかなというふうに思います。そしてその思い出があって懐かしさがあって、だからこそその先にある新しさを受け入れることができる。
ですのでユーザー一人一人の思い出の強さっていうものを信じきることがプロジェクトの中盤から終期にかけて大きな推進力となっていきました。この要素はあの RPG をやったことがある人に、あの要素はあの RPG をやったことがある人にという形ですね。そういった形でゲーム内の一つ一つの要素を構成していっています。もしかしたらすごくアナログないびつな作り方かもしれませんけども、全ての RPG ファンの趣味嗜好を分析して組むっていうことは土台不可能な話なので、であれば皆さんが感じる RPG を愛するポイント、好きなポイントっていうのは自分たちと私たちとそうそうずれはしないだろうなと思いまして、僕はこの手法をもってして一人一人の RPG に対する思い出っていうものを想像しながら要素を最後の調整まで行っていきました。思い出を起点として懐かしさは形作られて、その先の新しさが生まれる。そして何よりですね、この思い出を作ったクリエイターの皆さんに敬意を表しつつ、また同時にオクトパストラベラーや同世代のゲームたちがこの先数年後にはさらに思い出になって、ゲームの歴史という長い旅がいつまでも続いていくことを願っています。あと一つ言いたいことがありまして、アンリアルエンジンは最高のゲームエンジンだと思います。私たちの講演は以上です。本日はどうもありがとうございました。